This train will be stopping at every station before arriving at Nagano. After leaving Nagano, this train will be stopping at Takasaki, Omiya, and Ueno before arriving at Tokyo Terminal. Thank you. 業務連絡、5642、6号車乗車完了です。業務連絡5642、6号車乗車完了了解です。まもなく13番乗り場に輝き509号が参ります。この列車は当駅止まりです。危ないですからホームの先から離れてお待ちください。この列車は回送列車となります。金沢です。ご乗車ありがとうございました。北陸線、七尾線、IR 石川鉄道はお乗り換えです。この列車は当駅止まりです。ご乗車できません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点の金沢金沢です。車内にお忘れ物、落とし物、ございませんよう、よろしくお手招きお渡しドアの上お降りください。切符、携帯電話、お財布、お土産等のお忘れ物をお待ちしております。毎度お手招きお渡しドアの上お降りください。この先、在来線、普通列車、特急列車、サンダーバード号、白鷺号、乗り換えのお客様、一つ下の階、2階、乗り換え改札口へごしてください。13番乗り場、到着列車はこの先、回送列車となり、車庫に入ります。ご乗車はできませんのでご注意ください。13番乗り場、平日列車は回送列車です。この列車はアンダーボードはございません。お乗り間違いないようご注意ください。14番乗り場の列車、12時56分発の博多間564号です。